るもんやな。器ある？もうちょっと上。オッケー。次もやこう。こういうことしない。これずっとやっとったらもうあかんの。電池切れるの。うん、電池切る。いただきます。うまい具合に飲んでるやん。でも、焚き火マイスターの方がおられるから。一瞬でついたよ。うん、本当の。十分やね、うん。いいアイディアですよ。すごいね。
ページがね。ちくわすごない。ほんまにちくわすっげえ。もういけるっしょ。写真撮って。こういう夕日の写真。こんなんなんかすごい。こんなん受けるんやな。できたかな。完全防災。おい。もうかけへん。お。もうかけへんな。うん。